戦など続けているのだ。パリでは国民たちが国王様の命令に背いて国民議会の解散を承知せず居座っているというのに、君たちは即刻パリに進駐して会議場に侵入し居座っている平民議員どもを力ずくでも追っ払うように。よいな、分かったな。お待ちください、武衛将軍。なんだね、ジャルジェ准将。できません。何できません。なんだと。将軍、お言葉を返すようですが、私たち衛兵隊は王宮死後の近衛隊と違ってフランスを守る役目の軍隊です。その国民を守る軍隊がフランス人の 96% にわたる国民に銃を向けることなどできません。このご命令は筋違いと存じます。黙れ、女のくせに生意気な。君は上官に逆らうのか。おい将軍さんよ、隊長をどうしようと言うんだい。隊長にもしものことがあったら、おいなぜか黙っちゃいないで。なんだその態度は。は、俺たちはおめえなんか上官なんて思っちゃいねえんだ。俺たち衛兵隊全員はオスカルが隊長だからこそこうしてまとまっているんだ。なあみんな。そうだ。なんだ貴様たちは。おい、どうなんだよ。待て、君たちはそれでもフランスの兵隊か。オスカル、将軍にお詫びをしろ。父上。バーモン、勲章と階級章を外してそこに直れ。嫌です、国王陛下より正式な処分決定があるまでは外しません。処分など待つまでもない。いいか、たとえ全ての貴族が王室を見捨て平民の味方になろうとも、この砂利敵だけは最後まで陛下に忠誠を尽くすんだ。のためにお前を男として育ってきた父の気持ちがわからんのか。将軍。アンドレ、お前がついていながらオスカルにこんなことをさせて、この責任はお前にもあるぞ。父上。ブイエ将軍、どうか今日のところはこのわしに免じて許していただきたい。オスカルにはわしからよく言っておきますから。ジャルジェ将軍、オスカルを後ほど私のところまでよこしてください。待て、衛兵隊の諸君、オスカルに話がある。すまないが解散してくれたまえ。将軍、隊長はあまり叱らないでください。隊長の後ろには俺たち衛兵隊全員がついているのですから。そうだそうだ、俺たちと隊長は一心同体なんですからね。おいさん、あまり変な言葉を使うな。どうして。隊長は女なんだぜ。俺たちと一心同体なんて変じゃないか。それもそうだ。よし、みんなここは将軍に任せよう。解散。おう。オスカル、あの荒くれで誰の手にも負えなかった衛兵たちをよくここまでお前に浸水させたな。偉いぞ。父上、ご主人様、彼らをここまでにしたオスカルの苦労分かっていただけました。オスカルはどんなに悩み、どんなに苦しんだか、すべて自分を犠牲にして誠心誠意彼らに接したオスカルの心を、男の誰もができなかったことを女のオスカルがやり遂げたのです。それなのにあのブイユ将軍は。アンドレ、言うな。彼はわしにあまりいい感情を持っていない。だからことごとにオスカルに辛く当たるのだ。それが分かっていたればこそ、わしはオスカルが近衛隊から衛兵隊に変わることに反対したのだ。父上。オスカル、お前結婚する気はないか。え、突然何を言われるんです。このジェローデル少佐は身分といい家柄といい、お前に最もふさわしい相手だ。それにジェローデル少佐はお前を心から愛している。ジェローデル。オスカル、本当だ。私はずっと以前から君を、だから父上にお願いしたのだ。女は結婚することが一番幸せなのだ。
オスカル、この父が命令する。少しも早くゲローデル少佐と結婚しろ。オスカルが結婚、そんなバカな。誰がオスカルを渡すものか。オスカルを他の男に渡すくらいなら、このアンドレがオスカルをもらう。たとえオスカルを殺してでも。ブロンドの髪に振舞いし、青い瞳のその姿、ペガサスの翼にもいて、我が心震わす。ああ忘れじの君、天に呼べろ。君は小さかった頃を思い出して。母上、オスカル、私はなんだかお前が遠くへ行ってしまうような気がしてならないんだよ。お前本当にこれで幸せなんだね。私たちはお前を男の子として育ててきた。そのためにお前は苦しまなくてもいいことを苦しみ、悩まなくてもいいことを悩んでいる。女として育っていたならば、こんな思いはせずに済んだもの。それを思うと。母上、何をおっしゃるんです。悩みのない人間なんてこの世にいないでしょう。私は父上や母上の子供として生まれたことを幸せに思っています。母上、オスカル、奥様、もう夜も深いのね。あなたの音色に聞き惚れてこんなに遅くまで。おやすみなさい、オスカル。ではまた明日。おやすみなさい。おやすみなさいませ。Thank you.
つあるとか。その曲はお前には役不足だ。どうして？お前にはもっと激しい曲がふさわしい。しかしこれが今夜の私の気持ちだ。どうすか、何か用か？ワインを持ってきた。ありがとう。一緒に飲んでもいいか？もちろん。なんだ今日に限って。オスカ、夜の祈りはもう済んでいるのか？ああ。そうか、よかった。アンドレ、人間は死期が近づくと子供に帰ると言うけれど、こうしているとなぜか昔のことばかりを思い出してしまう。私はお前がいつもそばにいることを当たり前のように思ってきた。このオスカルはお前がいてこそ一人前だということがやっとこの頃分かってきたのだ。オスカル、いただこう。オスカル、アンドレ、乾杯しよう。そして私に誓ってくれるか？何？これから先もいつも私のそばにいてくれること。ホスカル、いいな。頼んだぞ。乾杯。ノーラ、ノーラ、オスカル。アンドレ、どうしたの突然に？このワインには毒が入っていたのだ。俺はお前を殺そうとしたのだ。アンドレ、俺はお前を十何年も前から愛していた。お前一人を思って生き続けてきた。しかし所詮身分の違うお前と俺と、もちろん結婚できるなどとは夢にも考えてはいなかった。こんな心自分の胸一つに収め、ただお前のそばにいるだけで幸せだったのだ。オスカル、それほどお前を愛していたんだ。アンドレ、動くな、動くな。アンドレ、そんな俺の固い決心をくじけさせたのはジェローデルとの結婚の噂だった。お前を他の男に渡すくらいな、お前を殺してでも俺のものにしたかったのだ。俺が今日まで生きてきたのは、お前が他の男のものになるのを見るためではない。それでどうしようというのだ。許してくれ。俺は何という思い上がりな、何という自分勝手な、何の権利があってお前の命を。アンドレ、もう二度とこんなことはしない。神かけて誓う。アンドレ、オスカ、それに俺の役目はもう終わったのかもしれない。ジェローデルは心からお前を愛している。身分といい、家柄といい、これからもホスカ、今日のことは忘れてくれ。すまなかった。アンドレ、王妃様、何かご用でございますか？ご用がございましたら私どもがお伺いいたしますのに。
公爵夫人、私はあなたに教えていただきたいことがあるのです。私が王妃様にお教えするようなことがございましょうか。ありましてよ。あなたのご主人は反王室派の旗頭とか。王妃様、私が知らないとでもお思いなの？最近の私は以前のような世間知らずではありません。王妃様、いいの、心配しなくても。私は真実が知りたいのです。王妃様、確かに主人はパレロワイヤルに若い人々を集めました。しかし私たちは火をつけただけでございます。その火は誰にも消されることなくフランスの全土に燃え広がったのでございます。ランプの火が一面農薬豪華になったのでございます。もう私たちの手では消されないほどの。でもそれはオルレアン公の奥様にだけ責任があるのではございません？そう、誰が悪いのでもない、悪いのは私なのです。王妃様、公爵夫人、私はあなたを憎んでも恨んでもいません。むしろ感謝しているのです。王妃様、いいのよ、人にはそれぞれの生きる道がある。そんなことすら初めて知った私なのです。ベルサイユに咲くバラの花だって、白バラも紅バラも黄色いバラだってあるんですものね。王妃様、あなたもいいのよ、私のところに来なくても。あなただってご家族があるんだから。今の私はもう十分に一人で生きてゆけますから。何をおっしゃいます。私はいつまでも王妃様に。ありがとう、その言葉だけで十分です。でもこれだけは約束してください。私たちはフランスを守っていく役目のあること、私のためではないフランスのために役に立つ人間でいましょうね。たとえ行く道は違っても。王妃様、下がってください。私も今に戻ります。近頃では侍従長も助官長たちも来なくなり、国王様のお身の回りは全て私がして差し上げなくてはならないのです。でも私は幸せなのです。やっと女王ではなく妻であり母になれたのですから。お別れです。それではごめんくださいませ。ごめんくださいませ。女王陛下。オスカル、どうしたの？何か急のお呼び出しでも。はい、ただいま国王陛下よりパリ出動のご命令を受けてまいりました。あなたも行ってしまうのですね。どうかお健やかで。あなたもお元気でね。命だけは大切にしてください。王妃様、あなたも自分の信じる道を歩んでくださいね。私たちのことはいいのよ、フランスのことを考えて行動してくださいね。そのための犠牲なら私はどんなことでも喜んで受けますから。王妃様、オスカル、お別れです。くれぐれも気をつけて。
オスカル。ジェロードル少佐、いよいよパリに行くのか。行く。衛兵隊を率いて。オスカル、僕はあなたが痛々しい。ジェロードル、なぜ暖かい暖炉や優しいまどろみに背を向けるのです。あなただって平凡な女性としての幸せを欲しいと思ったことがあるはずだ。そんな胸に仕えた悲しみや肩に背負った苦しみをみんな私に預けてはみませんか。僕のこの胸でよければ。ありがとう。それほどまでに私のこと。ジェロデル少佐、愛は愛しい人の不幸せを望まないものだ。もちろん。ここに一人の男性がいる。彼はおそらく私が他の男のもとに嫁いだ生きてはいけないだろうほどに私を愛してくれている。アンドレ・グランディーへのことですか。あなたも彼を愛しているのですか。わからない。そのような対象として考えたことはなかった。ただ兄弟のように、兄弟以上に喜びも苦しみも青春のすべてを分け合って生きてきた。そのことに気づきさえもしなかったほど近く魂を寄せ合って生きてきたのだ。ジェロデル、分かってくれるか。彼が不幸になればあなたもまた不幸になる。ジェロデル、分かりました。私もまたあなたが不幸になるならこの世で最も不幸な人間になってしまうからです。ジェロデル、受け取ってください。ただ一つの愛の証です。身を引きましょう。ジェロデル、お別れです。明日からはお互いにフランスのために。ジェロデル、幸せになってください。ゼロで。身を引くことがただ一つの愛の証。人間にはそんな愛もあったのだと。人間であればこそそんな愛も。私は愛の巡礼、私は愛の巡礼。寂しき街をただ一人探せど見えぬ誠を求め、いつまでもいつまでも見果てぬ夢か。私を求める愛どこ。私の求める愛何。
ているのか。もちろんだ。本当だな。この間からお前の目の様子がおかしいから、もしかして。あら、心配かけてすまない。確かにこの傷以来視力が落ちていることは事実だ。アンドレ、しかし俺は君たちとパリに行くぞ。ここでオスカルと離れては俺の今日までの一生は無になってしまうのだから。アンド、お前はそれほどまでに隊長のことを。当たり前だ。オスカルは俺の命、俺の魂だ。アンド、俺はお前が羨ましい。そんなにも、そんなにも隊長のことを。あら、心配するな。俺たちも隊長を守るぞ。ありがとう。頼んだぞ。隊長はフランスにとって必要なんだ。無駄な争いで死なせたくはない。俺は君たちがいて心丈夫だ。オスカルだけは、オスカルだけは守ってやりたい。そうだとマンドレ。ではまた明日、お互いにフランスのために。アンドレ、アンドレ、アンドレ。オスカ、何か用か。いよいよ明日はパリへの進駐。なんとなく今宵は昔語りがしたくなった。オスカル、アンドレ、同じ女性に生まれてもみんな生きる道は違っている。女王様、ポリニャック夫人、ジャンヌ、ロザリー、そして私、みんな同じ女性なのに、みんな違った道を歩いている。そしてみんなそれぞれに幸せになりたいと懸命に願って。オスカ、果たして誰が一番幸せだったの。女としての幸せとは一体何なのだろう。自分の信じる道を生きることだよ。男でも女でも、たとえそれがどんな結果に終わろうとも。では私の生き方は間違っていなかったのですね。オスカル、お前らしくもない。アンドレ、私も今日だけを、女としての平凡な幸せが欲しい。オスカル、今宵したよ、アントレ・グランデューの妻に。オスカル、お前、私はアントレ・グランデューの妻と呼ばれたいのです。十何年、ただ私のことだけを一途に思い続けてくれたあなたの妻に。オスカル、アンドレ、俺は今日まで生きていて、